こんにちは、みどりです。今日もニュージーランドの首都ウェリントンよりお届けします。本日は2021年7月17日土曜日です。今日は大丈夫だよ、なんとかなるさ精神の楽観的なニュージーランド人という話をします。ニュージーランドに長年住んで感じたことの一つは、楽観的な人が多いことです。物事が思うようにいかなくても、まあ大丈夫でしょう、なんとかなるよと気軽に構えている人たちが多いです。うまくいかなかったらどうしようと心配したり、くよくよ悩む人の姿はあまり見られないことです。ニュージーランドでよく使われる言葉で、ニュージーランド人の楽観的な姿を描く表現があります。それは She'll be right というものです。直訳すれば彼女は大丈夫だろうとなりますが、この場合主語の She というのは彼女の意味ではなく、心配や気がかりの対象物すべてを指します。 She は時には今の状況だったり、問題を抱える人だったり、思うようにいかないイベントだったり、すべてのことが対象物の C になり得ます。この表現はもともと何か状況が思わしくないときに、まああまり心配しなくても大丈夫、どうにかなるよという感じで使われていました。でも最近では良くない意味合いにも使用されます。あまり慎重に考えることなく、十分な準備することなしに、まあ大丈夫だよ、すべてがうまくいくよ、だからやっちゃおうという感じで、向こう見ずに前に進んでしまう場合にも言われる言葉になりました。この楽観的な姿勢は良い点もあれば悪い点もあります。何か新しいことに挑戦するとき、未知の世界に入るとき、その世界がどんなものだか分からず恐怖を感じる人は多いです。でも楽観的な姿勢のおかげで、まあ大丈夫だよ、どうにかうまくいくよと言い、尻込みすることなくチャレンジができます。自分が知らないことでも躊躇せずにどんどん新しいことに挑戦していけば、それなりの成長も見込まれます。慎重になりすぎればなかなかできないことでも、 She'll be right の精神があれば未知の世界にも楽に飛び込んでいけます。この点は本当に素晴らしいと思います。でも楽観的なあまり、慎重に計画を練ることなく、十分なリスクマネジメントもなしで、危険に対して気を緩めていれば大怪我して大変なことにもなり得ます。ちょっとした怪我ならばさほど問題ではありませんが、怪我の程度が大きければ何ヶ月も療養しなければ治らない状態にもなり得ます。子供たちが小さな頃、近所のママ友たちと子供たちを公園に連れて行った時のことです。ニュージーランドの滑り台は日本のものに比べればかなり長くて、高いところまで登っていく必要があります。大人が見ても小さな子供がこんなに高くまで登っていくの?とびっくりするほどの高さです。日本人のママ友とは、ちょっと高すぎるよね、危ないからやめておいた方が無難だと意見の一致がありました。でもニュージーランド人のママ友は私たちとは全く違った姿勢です。大丈夫だよ、みんな楽しそうに滑ってるじゃない、やらせてあげようよと全く心配する様子はなかったです。人数的にはニュージーランド人の方が多くて、みんなが、なんでそんなに心配するの?大丈夫に決まってるでしょう、というので、私は負けてしまいました。結局、私も子供たちに長くて高い滑り台で遊ばせることになりました。でも、本音を言えば、近くで見ていて、だいぶヒヤヒヤしていました。小さな頃から、こんなに長くて高い滑り台で遊んでいるからでしょうか。ニュージーランドには、大人になってからも怪我などを恐れず大胆なことをする人たちがたくさんいます。日曜大工が大流行りのこの国では、多くの家庭が家のペンキ塗りを自分たちでやっています。高い場所をペンキで塗るときにはしごを使うことがありますが、このとき
はしごが多少ぐらついていてもあまり気にしないで大丈夫でしょうと言い、気軽にはしごに登ってしまいます。何も起きなければラッキーですが、はしごがずれて転落事故を起こすケースもあります。こんな場合、完治するまでに何ヶ月もかかるような大怪我をする人もいます。大怪我の可能性が考えられるのなら、もっと慎重にやれば良いのではと日本人の感覚では思いますが、ニュージーランド人はあまりにも楽観的なので、 She'll be right と言い、ためらうことなくやってしまう人も多いです。なぜニュージーランド人はそんなに楽観的なのでしょうか。おそらく遺伝的なものもあるでしょう。幸せホルモンと呼ばれるセロトニンという神経伝達物質が脳内に多ければ、不安を感じにくく、あまり心配しないそうです。セロトニンの分泌量を左右する遺伝子があり、日本人の場合はセロトニンの分泌量が少ない傾向にあるそうです。そのため日本人は不安を感じやすく、心配性の人たちが多いとのことです。日本人が様々な場面で慎重になり、リスクマネジメントをしっかりするのは、遺伝的要素によるものらしいです。私たち日本人とは違って、ニュージーランド人は遺伝的にセロトニンが多い人たちなのでしょうか。彼らの楽観的な姿を見ていると、そんな気がしてなりません。また、ニュージーランドには、事故により怪我した場合、治療費や生活費の援助をしてくれる ACC という制度があります。このおかげも大きいと思います。ニュージーランド国内で起きた事故ならば、たとえ外国籍の人でも ACC が治療費を支払ってくれるそうです。ペンキ塗りではしごから転落して怪我しても、病院で受ける治療の費用も、働けなくなった期間失う賃金の大部分も ACC が負担してくれるから安心だという気持ちになるのでしょう。私の夫はニュージーランド人で、彼も典型的なキーウィーです。 She'll be right 精神の持ち主です。そんな楽観的な夫と、心配が多く慎重すぎる私との間には、時々意見の相違が起きます。でも、お互い正反対の姿勢なので、最終的には私たち2人の中間をとって、ある意味バランスが取れていると思います。そう考えれば理想的かなとも思います。ということで、今回はニュージーランド人の楽観的な姿勢、She'll be right 精神についてお話ししてみました。最後まで聞いていただきまして本当にありがとうございました。今後もニュージーランド生活の様子をシェアしていけたらいいなと思っています。チャンネル登録がまだの方はチャンネル登録をしていただければとても嬉しいです。よろしくお願いいたします。ウェリントンのみどりでした。それではまた次回まで。さようなら。